福原遥、大ファンのフルグライベントに出席、地方ロケでもキャリーバッグに詰めていきます。女優の福原遥、22が24日、都内で行われた、フルグラ30周年中期戦略発表会に出席した。小さい頃から同商品のファンだったという福原は、地方ロケでもキャリーバッグに詰めて、ホテルで食べていますと明かした。イベント中には、報道陣の前で朝食作りを実演。ヨーグルト、キウイ、ブルーベリー、ぶどう、いちごとフルグラを合わせて、今すぐにでも食べたいくらい。名付けて、お花見モーニングフルグラですと披露した。昨年には、世界で最も売れたミューズリーグラノーラブランドとして、ギネス世界記録に認定された同商品について、小さい頃から大好きで、毎朝よく食べていた。関わらせていただき嬉しいですし、栄養つけて、たくさんの方に食べてもらいたいと PR した。